ったという大嘘、嘘800、事実は約30人なのに6000人という嘘を書いた、イメージができてます。本当に永田さんには申し訳ないと思っております。6000人虐殺という嘘のイメージ。
すべてを焼き尽くすグレンの炎。かつて首都東京においてこの炎によって数多くの尊い命が奪われる出来事がありました。1923年に起こった関東大震災、そして1944年から45年にかけての東京大空襲、合わせておよそ20万人の命が灼熱の炎によって失われたのです。今ここ東京都慰霊堂で震災戦災で失われた多くの人々の魂を弔うためのお大夜の炎が度胸の声とともに天を焦がします。東京都墨田区両国駅からほど近い東京都立横網町公園。ここ横網町公園一帯は関東大震災の被災地の中でも最も凄惨を極めた地です。1923年、大正12年9月1日午前11時58分、時代とともに激しい揺れが首都東京、そして南関東一帯を襲いました。相模湾北西沖を震源とするマグニチュード 7.9 の巨大地震、関東大震災です。地震のもたらした被害は凄まじいものでした。しかし東京での被害を大きくした最大の原因は地震後に起こった火災でした。地震の発生時刻がお昼時だったため134箇所で発火、台風の影響で強風が吹き荒れていたこともあり、火は瞬く間に東京全域に広がりました。東京の火災被害の中でも最も凄惨を極めたのが現在の横網町公園を含むここ本所の陸軍被服廠跡地でした。当時この一帯は2万坪6万6千平方メートルを超す広大な空き地となっており、格好の避難場所と思われたのです。周辺の人たちが家から布団や家財道具を持ち出し、この地に続々と集まりました。しかしこの地にも強風に煽られた炎が四方から迫り、その火の粉が家財道具などに燃え移ったのです。激しい炎は巨大な炎の竜巻、火災旋風を巻き起こし、一気に人々を飲み込みました。この地だけで約3万8千人もの尊い命が失われました。震災から7年後の1930年昭和5年、皇室や市民から寄せられた浄財でこの地に慰霊堂が建てられ、身元不明の遺骨約5万8千体が安置されました。1930年代半ばになると東京も見事に復興を果たしたかに見えました。しかし世界的な不況の中、時代は暗雲を帯び始めます。そしてついに1941年12月、アメリカとの間で太平洋戦争の火蓋が切られました。当初、優勢な戦果を収めた日本でしたが、次第に戦局は悪化。日本本土、そして東京が空襲にさらされることになったのです。1945年3月9日の夜、サイパンの米軍基地を飛び立った330機を超す B-29 の大編隊が東京上空に飛来、18万発もの焼夷弾を浴びせ、木造家屋の多かった東京はまさに火の海と化しました。男女の別もわからぬほど焼けたり、ゆりゆりと横たわる無数の焼死体、それは
賛美を極める光景であったといいます。1945年8月、日本は降伏、焦土と化した日本、そして東京でしたが、終戦から3年後の1948年、都内の公園などに仮埋葬されていた身元不明の遺体を改装し、震災記念堂に納骨することとなりました。その数105,000体。1951年に震災記念堂は東京都慰霊堂と名を改め、現在に至っています。慰霊堂は1930年、建築家伊藤忠太氏の設計により建てられました。200坪の講堂を持つ建物で、本堂の奥には高さ41メートルの三重の塔があり、納骨堂となっています。また公園内には関東大震災の惨禍を長く後世に伝え、官民協力して東京を復興させた当時の大事業を永久に記念するため、1931年東京都復興記念館が建てられました。慰霊堂の脇には東京空襲犠牲者を追悼し平和を記念する碑があります。これは東京大空襲の史実を風化させることなく、次の世代に語り継ぎ、平和が長く続くことを祈って2001年に建てられました。その他、公園内には中国の仏教界より寄贈された恩賞、市内の学童の拠出金によって作られた震災遭難児童長本像、火災から多くの人命を救った都内の庭園を教訓として作られた日本庭園などがあります。現在東京都慰霊協会では震災・戦災で亡くなられた方々を弔うための大法要を3月10日と9月1日多くの参列者を迎えて執り行っております。慰霊協会はこの大法要のほか、公園の維持管理、お当場の受付、夢供養、花供養などの事業を行っています。夢供養、花供養は震災・戦災で夢を打ち砕かれてしまった人々に代わって、私たちが自分の夢や希望をお当場に託し実現しようとするものです。参拝の記念として夢当場をご寄進してはいかがでしょうか。慰霊堂の管理運営は皆様の常在により成り立っております。皆様のご支援をお願いする次第です。今日関東大震災、そして東京大空襲から数十年という時が経過し、人々の記憶も薄らいできています。しかし私たちは東京には決して忘れてはならない歴史があるということを深く胸に刻まなければなりません。過去の大災害を教訓とし、より良い未来を築く、それが今の私たちに与えられた使命ではないでしょうか。